出ます。これですか？ここね、なんかちょっと黒っぽい感じがしますよね。まあ当然出ますわね、あんな感じだと。そんで他のうんちは全然良かったんですけど。あれだけなの？そうなんですよ。はい。それも朝一のうんちぐらいの柔らかさだったので。ちょっと最近と現中のチェックで、さっきちらっと見たら最近はね、まあそんなめちゃくちゃ動きが激しくはないから、まあこれぐらいなら腸内細菌層まあまあの方だと私は思いますがね。それからあと現中はいないと思います、このうんちにはね。ただまあこれにいなくてもたまたまいないってこともあるからさ、時々見た方がいいんでね、変なうんちする子の場合はね。はい、それからあとは線虫類の寄生虫の卵のチェックはこの倍率で見ますけど、まあさっきも見たんですけど卵はありませんでした。ないと思います。はい、OK です。